東北の被災地に向かう弁護士の集団がいました。法律のプロたちが目の当たりにした被災者の現実とは。これはね、一応ね、これですね。道の問題とかはもう皆さんかなり諦めムードで、払えないからもう体持ってけとか。全然何もないの。ローンだけが残った人たち、復興への大きなハードル。被災者を救うため立ち上がった弁護士集団、常識破りの秘策で挑む。払わなくていいって言ってるんじゃなくて、払うなって言ってて。大震災からすでに2ヶ月以上が経ちますが、復興に向けてはまだまださまざまな問題が横たわっているようです。こちら被災した岩手、宮城、福島の3県。こちらの数字一体何でしょう。住宅被害の数字です。全壊半壊合わせてなんと108,714棟。地震そして津波による被害です。そしてこちらは自動車の被害、236,000台。両方ともこれはとてつもない数字です。問題なのが、この被災した人たちの多くがローンを組んでいたということです。こうしたまさかのためにあるのが保険ですが、今回の地震と津波で保証は受けられるのでしょうか。答えはこちらです。家屋自動車とありますが、火災保険、車両保険は保証が効かないということです。地震保険に入っていればということですが、掛け金は高めで全額が対象にならない。そして地震保険の加入率は3件で 20% に過ぎません。ガイアの夜明け、今回はシリーズ復興への道。被災者を救済しようと法律のプロたちが動き出しました。ゴールデンウィーク初日、朝から慌ただしく旅支度をする弁護士がいました。野村義太郎さん、52歳。今回の旅は観光旅行ではありません。連休を利用して仲間の弁護士と東北の被災地で無料法律相談を行うのです。名前は弁護士海援隊。坂本龍馬の海援隊にあやかり、弁護士会の枠を超えた活動をという思いが込められています。まあ、今回のその被災された方については、まあ生命身体、さらには財産を、まあ、自然によってですけれども、まあ、侵害されてるわけですよね。それをまあ擁護するっていうか、救済するっていうのは弁護士の一つ大きなね役割だと思いますんで、まずそこに駆けつけると。もうなんか無鉄砲なんで、なんかあれですね、震災があった時からもうすでに計画してたみたいで、着々と計画を進めで、なんかすぐ実行みたいな感じで心配ですね。でもいろいろまだ、はい。岩手県花巻市。これ腕章を今からお配りしますんで、皆さん弁護士の方つけていただけますか。全国から弁護士海援隊のメンバーが集まりました。多くの人が初めての被災地入りです。やっぱり現場見ないと何ができるかも分からないんで、とりあえず現場に行く人の声を聞きたいなと思って参りました。
まあ、ともかく500に立てればというそのことだけですよね。アポなし訪問でやりたいと思います、はい、いよいよ被災地へ。向かったのは岩手県沿岸部の大船渡市。こっちの右の集落が跡形もなくやられちゃってるね。中学校の体育館を使った避難所を。お話聞かせてもらっていいですか。津波で家がほぼ全壊となった大友さん74歳。住宅ローンとか、そうですね、あの他の借り入れっていうのはあるんですか。いや、ならそれをね、今その年金を全部振り込んで返済に当ててたったのね。住宅ローン、はい、どのぐらい残ってるんですか。あと350万くらいかな、うん、大友さんは月7万円の年金のうちおよそ6万円をローンの返済に充てていました。土地でもう払った。あ、土地で取ってくれた。うん、その土地を農協でも自営の方で引き取って、うん、それでゼロに、うん、ゼロにしてほしいと、うん、例えばそれしかないと思うんですよ、うん、こちらにも家を流された人が。住宅ローンっていうのは残ってる、ね、住宅ローンはね400万残ってます。そのくらい、うん、ところが。あと上野さん60歳、魚屋さんです。とりあえず、まあ、債権放棄してくれれば一番いいけれども、そんなことも無理ということであれば、その半額でもやっぱりその全額払うのは厳しいっていうことですよね。そういうのもまずね、でもまだだけど生きていくにはそれは望まれ、そういうのは乗り越えていかなきゃダメなんですよ、うん、現状としては、うん、法律は借りたものは返さなければ。東北人の生真面目さがにじみ出ます。JR 大船渡駅前。ここは大船渡線、大船渡線。この駅前に上野さんの魚屋兼自宅はありました。跡形ないですね。ここ我が家、我が家です。ここが我が家。ここ全然何もないの。そういうもの残ってない。冷蔵庫からケースから何もないの。不思議だと思うねど、大きなケース、冷蔵庫ケースなんだよ。どの辺にあったものですか。そのケース、これだけありました。だからこんな包丁なんかも、これは錆でね。もうそれ上野さんが使ってた包丁。残ったのは2本の包丁だけ。上野さんが避難するとき何とか持ち出した預金通帳。店と家を建て直す残高はありません。まずあと全部でも2000万ぐらいはかかるんじゃないかなと思ってますけど、400万に対してはあと1600万ぐらいなきゃ最低の家でも、家とか店とかは。その夜、弁護士海援隊のメンバーが集まり、それぞれが見た被災者の現状を報告します。一人ずつ。皆さん非常に生真面目なので、ローンは本当に1ヶ月の猶予ですよというふうに銀行に言われると、本当真面目にそのお金を入れるわけですよ、口座に。それでローンの問題とかはもう皆さんかなり諦めムードで、借りたものは借りたものだしとか、払えないからもう体持ってけとか、そういったような諦め感が私としては悲しかったので。
現地に来てローン問題の深刻さを目の当たりにしたメンバーたち。被災者をローンから救うため弁護士海援隊は秘密兵器を用意していました。それがこの新聞です。そこにはローンは支払うべからずとありました。その真意は。岩手県大船渡市、被災地を回りローン問題の深刻さを目の当たりにした弁護士海援隊のメンバーたち。第3版呼びかけ人の野村義太郎弁護士。実は野村さん、あるものを用意していました。それがこれ、弁護士海援隊新聞です。そこにはなんとローンは支払うべからずと書いてあります。一体どういう意味なのか。じゃあまた現地で、はい、公民館の方で、はい、じゃあよろしくお願いします。手分けして被災者に配ります。こちらの夫婦は家も新車も津波で流されたといいます。なんだ、地震が来る3日4日ぐらい前に、あの地震保険とかこうついてないんで入りませんかみたいなことで通知来たので、そのうち入んなげなって思ってた矢先にこうもうダーッと流されたんで、もう何にもなら、そうなればちょっと海援隊の弁護士が生活防衛の秘策を授けます。やっぱりまず生活を優先することが大切だと思いますよね。まずローンの方を止めて、ね、おいて、でまず生活を優先させるということで構わないと思うんですよ今回はね。ローンを止めろという言葉にこの夫婦半信半疑の様子。よかったらこの新聞読んでください。野村さんも新聞を配ります。弁護士会員隊新聞、ローンは払うべからずって言って、ローン買ったら払わねばわかねべなあ。常識破りの指南にこの人もまた半信半疑です。亡くなったったってな、買えばその品物に対しての責任はあるだろうから、うん、ローンは支払うべからずの真意は。まずローンの自動引き落としを避けるため、口座から預金を引き出して残高をゼロにする。その上で金融機関に返済猶予を申し出るというものです。例えば住宅ローンでね、あの銀行引き落としで毎月引かれてると、預金が若干あったにしてももう職はないし生活できないじゃないですか。そうです、うん、それを生活できるようにしましょうっていうことをちょっと書いて。あ、いいことですね、うん、でしょこうやって説明すると分かってもらえるんだけどいいことです、うん、払わなくていいって言ってるんじゃなくて、払うなって言ってて、もう払わなくていいっておかしいじゃないのってね、まあある意味で常識的なリアクションなんですけど、その常識的なことを本当にそれでいいんですかと、それで被災者の人は立ち直れるんですかって言って、一つ一つこう聞いてみたら、いやなるほどと納得してもらいましたよね。危機の時は常識を超えた対応が必要と説く野村さん。もっと根本的な救済策に思いを巡らせていました。東京赤坂、こっち来て。岩手から戻った野村さんは被災地で取ったアンケートの結果を検討していました。やはり生活の再建のためには失った家のローンの支払いを免除してほしい
という声が多数ありました。人権擁護と社会正義の実現をモットーとする野村さん、また動き出しました。被災者のローン問題を救済するための申し入れ書を作成したのです。その内容は、まず金融機関に対しては家や財産を津波で失った人々のローンを債権放棄してほしいと求め、さらに政府にはその金融機関に対する支援策を検討するよう訴えました。今回弁護士会援隊として一応の線引きは考えてます。それは津波で全てをなくした人、なくしたもの、なくなったものに対して借金が残っていてそれを払わなきゃいけない、マイナスからの出発っていうのはこれはあまりにもかわいそうなので、そこは債権放棄をしてくださいというふうな、そのまあくくりですね。対象となる金融機関は60以上、その一つ一つに被災者に対する債権放棄を求める申し入れ書を送ります。そして政府にも。大臣枝野。国会でも被災地のローン問題が議論され始めました。答弁に立つのは弁護士出身の枝野官房長官。なんとか解決できないかという前向きの方向で、先般改めて菅総理から関係各大臣に知恵を出して検討するように指示がありましたところでございます。震災からすでに2ヶ月以上、復興への足かせを早く取り除かねばなりません。